こんにちは、鎮西大崎の吉田です。本日は、奈良県天理市にございますファインリーグ天理のですね、2階、事務所の方のご紹介をさせていただきます。こちらね、早速現地も入ってきてるんですけども、壁は非常に綺麗で、床は一応これから貼っていただければすぐにお使いいただけるような内容に仕上がっております。広さもね、こう L 字になってて非常に使い勝手のいい店舗に仕上がっておりまして、ちょうどこちら見ていただいたら分かるんですけどね、目の前に線路がございまして、あれをもう少し、北へ上がっていきますと、近鉄の天理駅があるような状態です。駅から歩いて10分ちょいぐらいで来ていただける立地になります。こちら正面の方もね、元からついておりまして、もうビルトインのエアコンも、設備ではないんですけどもね、前の方が残してくれているもので、ついております。こちらね、トイレの中には水回りのトイレ、ないんですけども、出ていただきまして、こちらですね、男子トイレ、女子トイレ、それから給湯室という形でついておりますので、非常にローコストで、事務所を作っていただくことが可能です。こちら塾なんかはね、もちろん人気の店舗になっているんですけども、介護関係の事務所であったりですとか、まあ、税理関係さんの事務所であったりとか、そういった事務所使用にとても適した物件となっておりますので、詳細をですね、私ども鎮西大崎のホームページでご確認の上、お早めにご予約いただければと、そんなふうに思っております。奈良のおもてなし、奈良心鎮西大崎では、皆様の新しいビジネスを心より応援いたしております。ご視聴ありがとうございました。